まるちゃんの焼きそばの、ソースと同じような感じですね、味的には。あれのご飯版みたいなね、焼きそばが。うまい。ごちそうさまでした。うわ、いただきます。美味しい。
ごちそうさまです。うまかった。あったまったな、鍋。美味しかった。おはようございます。今の気温が 0.5 度。今6時37分になります。いやー、久しぶりにね、0度行きました。ちなみに昨夜の最低がマイナス 0.1 度。テント内ですけどね。だから外気はもっと低かったとは思うんですけど。いやー、もうバイクもね、バリバリ。久しぶりに寒い朝を迎えました。つかん。つかん。
ま。ごちそうさまでした。